こんにちは、直樹です。今日もね、車の洗車に来ました。で、ね、先日お話ししたように、ここにお金を入れるとね、あそこにお金を入れると時間表示が出てくるんだね。で、5ドル入れたので15分。で、今こう、なんていうの、こういうのあの空気出し器で、ゴミをね、中に詰まってるゴミをね、ちょっと出してみようかみたいな感じでやっておりました。あ、ゴミが出てくね、あの葉っぱとかがね、ほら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 。で、同じように逆側もね、こう詰まった枯れ葉をどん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 取っていきましょう。で、このフォームブラシってやると、ほら、この半永久的にミョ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 って出てくるやつだね。そしたらね、次にねあのクリアコートっていうのをやると、クリアコートっていうのをやると、ほら、もう私はね、この2つ、うわ、すっげえことになってんな、これ。もうこれはひどい。なんかね、すごい勢いだったんだよな、さっきからも。まあ、とりあえずこれをね、あとはもうこれでもう私終わりにしようかなと思ってました。しかしね、すごい勢いだね。うわー、まあ綺麗になる、綺麗になる、ほらほらほら、綺麗になる、綺麗になる。すごい水の勢いだもんな。綺麗になった、綺麗になった、顔も綺麗になった、ほら。で、私の乗ってるね、これあのカローラスポーツタイプってやつなんだけども、なんていうんだろう、この6連ランプになってて、で、この空気が入るようなところもあるんだよね。まあ、とりあえず。で、今のタイヤってね、これ別にね、タイヤがね、タイヤの空気圧が低いわけじゃなくてね、もともとこういうふうなね、タイヤなのよ。だからすごいあの、なんていうんだろう、タイヤが薄く見えるけども、もともとそんな感じ。で、当たり前これ、ウィンカーがね、あの見やすくなってるって話よね。で、上部がね、こんな感じであの回転式になってるから、こうグリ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 こう動かしながらこうスイングできるよってお話だね。汚れを落としながら。で、これでね、ブイーって出るやつをリンスに切り替えてね、さっきの泡みたいのもなくなってきたね。でね、最後にね、この空気で、水をね、落とすんだけども、超かっこいいじゃん、私の車、ほら。まあいいや、落とすんだけども、外ね、暑いからね、もうこのまま、リンス焼けで終わりでいいかな、とかって思って。ほら、超かっこいい、自分の車。まあいいや。もう勝手に乾くでしょ。あと3分もあるからな、どうしよう。そしたらね、最後にね、このもうエアドライを使おうね。エアドライでね、窓の部分のね、水ちょっと取ろうか。そうそう、これはね、ついちょっと前に買ったね、360度カメラ、あと衝撃をポンって与えると反応して、それも電源切っててもバッテリーが動いて録画できるってやつですよ。で、これは前のカメラね、普通についてる。というわけでね、遠目から見るとね、かなり車がピカピカ仕上がりになったよね。車洗ったさ、次の日の朝なんだけどもさ、アメリカ広いのにさ、なんで私の車にうんこすんだよみたいな。で、さらにさ、雨降ってっていうかね、見えるかな、ちょっとほこりとかもついてんだけども、なんか微妙にね、洗ったばっかりに汚くなってんだよね、早速。だからね、天気もね、久しぶりに雨っていうかね、ちっちゃい小雨みたいのがね、降ってたからね。そういうわけで、車洗った次の日の朝に汚くなっちゃったよ。